そんなことないです。レイチェルちゃんナビゲートしております。 J-Wave Golden Week Special QP Half Presents Your Essential Life。 聞いていただいたのはジョス・ストーン Don't You Wanna Ride でした。それではここで皆さんからいただいたメール、1通ご紹介したいと思います。モンゴル813さん、ありがとうございます。東久留米市の方ですね、男性です。自分のこだわりライフはズバリ沖縄です。いつかは移住をと思ってはいますが、今はこっちでいろんな知識や経験を蓄え中です。なので食器や植物、食べ物、音楽も沖縄のものたくさん揃えて、我が家でも沖縄気分を毎日エンジョイしています。やちむん、焼き物や泡盛なども着々と増えて、いつかはこれをまとめて沖縄に移住できたらと思ってます。片付けも落ち着いたら庭にテラスを作って、その周りにハイビスカスやジャスミンを植えたいと思います。ハイサイ沖縄というモンゴル813さんです。素敵ですね。早く夢叶うといいですね。モンゴル813さんにはガーデングッズ、それから番組オリジナルラディッシュミックスの種、キューピーハーフ 210g のセットを送らせていただきます。まだまだ生活のヒントになる皆さんのこれからライフ、メールで受け付けています。募集しています。番組中にメールをご紹介した方には漏れなくプレゼントを差し上げていますので、ぜひご参加ください。 J-Wave Golden Week Special QP Half presents Your Essential Life。